じゃあ続きやっていきましょう。2038年11月、ハンク、雪降ってるよ。すごい情景と合わない。なんでこれしないとダメなの？下ろしてくれればいいのに。あれどんな後やったっけこれ。あ、あれやん、女の子。あー、レズビアン戦争。戦争はしてないけど、ちょっと殺してしまった後。落ち込んでんか。殺しちゃったよ俺。で、今回多分飲んでんのは、俺思うのはジャック・ダニエル。ジャック・ダニエル、前何やったっけ、スコッチやったな。I'm saying Jack Daniel. で、茶色い袋から飲んでる。こっちから飲んでたら、あ、Come on! かわいい。いい眺めだろう。前はよくここに来てた。ビールか。うわくそ。寒いで。パーソナルな質問をするか、また酒飲んでっていう感じで言うか、前あ、前よく来てたって言ってから、それの過去のちょっと聞くか。あ、前、前。前聞こうか。Yeah. 前というと。せやな。うん。前は、よくここに来ていたと言いましたが、いつのことです。そりゃ、まあ、気にすんな。ああ。おう。いや、息子やろ、多分。公園あるし。もう一回言って、それ何一番上、外人。絶対違うよ、人よう読めるようになったな。Thanks。個人的な、パーソナルな質問か、うん、そのお酒また飲んでか、家に帰るか。あ、酒は触れない。パーソナルのとこ行く？パーソナルか、家に帰るか。家に帰りましょうって。まだ何もだって、いやでも来てさ。でも、あ、まだビール残ってるから、うん、三角。三角ね。個人的なことを聞いてもいいですか、警部。アンドロイドってのは個人的な質問するもんなのか、それともお前だけか。あの家の写真のことを聞くか、うん、自殺願望、スイサイドのしたいって思ってる気持ちを聞くか。ヘビーすぎん、どっちも。ダイアン、このチョイスすげえな。ダイアン。うわ、でもさ、写真は子供のことやん。でも自殺願望は本人のことやん。だから本人のことの方がよくない？ああ、オッケー。直接的やけど。うん、やっぱ日本人そっち選ぶよな。自殺好きなんちゃうのよ。うちらが好きなわけじゃないのよな。そのトピックがね、慣れてるから。慣れてるわけじゃないけど、自殺願望。なぜそれほどまでに死にたがっているんですか。忘れられないことがある。何しようと頭から離れずにくすぶってんだ。あら。だが人思いに死ぬ勇気すらねえから毎日痛めつけてんだよ。分かってるんや。どうせお前には理解できねえだろうけどな。こいつは理屈じゃねえんだ。分かってなさそうやな。ちょっと確かに。でもやっぱ事件解決の糸口が見つかりません。いやマジでなんか分かんない。俺もそうなんだけど、外人って、うん、モデルベンチそう座んねん。座るところに足かけて、そう背もたれに座ってる。そう、つながりはある。好きなんだよそれ。確かに。だからハンクはちゃんとキャラ守ってる。いや時間かかる。これ鍵開いたところにするな。 OK。 彼らは共通して RA9 に執着しています。あれはまるで一種の神話だ。プログラムに存在しないものを作り出したみたいに。神様を信じるアンドロイドね。まったく世も末ってやつだな。警部補、何か気になることでも。自分でシックスパック飲むんだ。まさかエデンクラブでの出来事に関係が。あの二人は一緒にいたかっただけだ。あれ？それに本気で愛し合ってた。アンドロイドに対してそんな気持ち。あ、合理的、変態、皮肉、冷たく、なんか肉がある感じ。はい、随分気にされてますね。
あなたが機械ごときに悩まされるとは。お前はどうなんだ。悪くなかったでも。見た目は人間、話し方も人間。だが本当は何者なんだ。何者？コールド、アグレッシブ、なんかさらっと流すか、真ん中の態度。あ、もう最初の二つ何？任務のためにデザインされた機械です。これ、あの女が自殺した時何か感じたか。Oh, yeah. それともこれっぽっちも気にしちゃいないのか。感情はない。ノーエモーション、コールド。あ、感情ない。はい。私は命令を実行したに過ぎない。あ、めっちゃアンドロイド。すべきことは下までです。あれ、怖っ。嘘やん。死ぬのが怖くないのか、コナー。試され怖い、怖くない、生き物じゃないし、ロジカル。あ、怖い。怖い。事件は未解決のままです。当然、妨害されれば、遺憾だと言わざるを得ないでしょう。そんな引き金を引いたらどうなる？ん？無か？暗闇か？潰れるだけやもんな。それとも天国か？立てつくハンクに起こるアイロニック、無、nothing。無。無。無だ。殺されそう。試そう、ハンク。ただの無ですよ。あ、どこに行くんですか。下げが足りない。少し考えてない。あれ6本目だったんか。なるほど、結構長い時間おったことか。いました、うん、めっちゃ寒い、めっちゃ冷たい。コナーどんだけ車の中で待ってたの。5本飲むぐらい車の中待ってたんだね。ずっと我慢してて、コナーそれなりに。で、6個目の時に、あ、オッケー、もういいやろ。デイアン、すげえな。寒い中あんな風にビール飲む、外で。いや、わからんわ。はい、このまま続いていきます。 OK。 2038年11月の中、まだ雪が降ってます。朝6時24分、ジェリコ経緯ということは、マーカスや初期だと。読むなよ、ゆうき。オッケーオッケー。左にあるのに。なんでいつも横にあんだよ。本って常にそばにあるから。あ、ちょっと行かないで。読んでないよ。モース友情、ジョッシュ中立、サイモン友情。黙っているのはもう終わりだ。人間に俺たちの要求を伝えよう。耳を貸すわけないだろう。存在を明かすなんて危険だ。勇気を出して俺たちの望みを伝えない限り、自由は手に入らない。どうするつもり？ストラトフォードタワーに放送局がある。制御室は最上階、そこを目指すんだ。アメフトのオーディションとか。アメフトで世界変えようって。アメリカ、アメリカすぎるわ。あら、かっこいいや、なんかクイーンズアップ。ストラトフォード、あ、違う。何が起きても平気なように、細部に至るまで計画を練り上げよう。47階に向かう受付で通行許可を求める。ちょっと待って、普通に仕事のジョブインタビューのためにそんな BGM ちょっと…ででであの…本日面接に参りました。いや、日本人もさ、そうやってやったらさ、強気でいけるかもしれんね。ちょっと合わなかったな今。ほんで違うよ、こいつ別に職求めに来たんちゃうから。いやでも多分仕事取りに来たよ、こいつは。今からなあ、ドゥあれやろ、あのこのタワーを乗ったんやろ、あの放送局やろこれ。うん、情報入りました。
ず47階に行かなきゃいけなくて、79、何やろ、どこのスクリーン使うか知らんけど、一応見とくね。すごい、クロードキャスト。行きましょうか。あ、ちょっと。Ooh, Animal Planet。サイ。Rhino。ライノ。Rhinoceros。調べるわ。まあなんか外国人。うん。Rhinoceros。サイ。あ、ライノ。外人。わかった。すごくわかりやすかった。いいかどうかは別として。すみません。こんにちは。こんにちは。ご用件は？いや、特に、どうも。人間のマネージャーをかく乱する。あ、あそこの、こいつ、この人たちはロボットやけど、この裏のお姉さんは人間。OK。手がかり探すよ。まず1個目。スマートウォッチつけてます。OK。で、バストは？バスト、なんか測れそうですね、これ。いけそう。名前でした。おう、よう！エリザベス・ウィルソン、親戚。 My sister。 99年やから、年下やから。 Oh damn、 妹。エリザベス。あ、 Yo、 エミリー・ウィルソン。めいっ子？出てこなかった。誰？ニース？ニースって言ったか、日本語で。めいっ子？めいっ子。 Damn it、 ボケたいのに日本語出ないのって、ものすごくファストレーション。悔しいな。悔しい。注射バッジ。あ、この人のバッジ。これ自宅住所。まあ今なったのは私のお腹です。お腹が空く時間なんですよね。ゆっくりなった。 Is that like lunch time? 電話するって。何を電話するんだろう。一回してみた。ドミノピザ。ここまで。あ、でもかくらエリザベス・ウィルソンです。あ、時間、あ、ガッカン、いいよ、読めないから、選んで。多分やけど、娘だったから。お嬢さんのエミリーが熱を出して、軽い風邪ですが、お迎えに来ていただいた方が良いかと。そうですか、わかりました。お母さん、ありがとう。すぐに行きます。オッケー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 。どれでも良かったかもしれない。アメリカっていいよな、こういうところ。帰れるもんな。もう全然、もう。一言も誰にも何も言わんと言ったもんな。いえ、いえ。許可書ください。パーカーさんと会う約束をしているんですが。ID の提示を。ああ、はい、もちろん。ID？ あっ。助けてくれ。チャラ。いや、そのイケメンの度合いで行けたわけじゃない。チャラ。エレベーターはセキュリティゲートの奥です。ナンパの感じで行ったんじゃないんです。私の考えではこれウイルスみたいななんかさ、ことなんじゃないの。ああ、That was ナンパ。なんで行けたんかい。ほな、今日夜お楽しみやないかい。Damn。 入れる？あの子チョロ。入れる？いや、マネージャーサイド。おお、ベイビー。戻んな、戻んな。いや、ちょっとなんか、もうちょっと情報もらえないかな。ゼブラ。ありがとう。英語の勉強したくて。すごい、回数じゃないねんな。47階です。ポンポンと押せる。男性用トイレから荷物を回収する。男の人のトイレどこですか。
つわかんないから出ましょうか。匂いで探そうとしてる。左ぽいな、分かるけど。かっこよ、なんかオフィスって感じ、外国の。ガラス張りでさ、なんか Google のビル、こういうイメージなんだけど。わかる。大企業。どこ？あ、バスルームあった。すごい雪降ってるよ。見て。Damn。景色いいのかな？うわぁ、やっぱ雪降ってると下見えへんな。ハーマンバンク。ガールっぽいね。え、そう？え、だって女の子じゃないこれ。え、なんでわかるそれ？俺下が広いからスカートじゃない。ああ、オッケー。え、じゃあもう一つ。ほら、下がちっちゃい。シュッとしてるから。納得いってないようだね。あの子ブス。もう一回見て。おい。名指しでブスって言うな。名指しというか人さして。ダイヤン、もう。ちょっとスマホの触り方も変やし、日本指で。猿。最低。こんな男最低やぞお前。人女見て猿って。入ろ。全員男でも無質なんや。みんなうんこしてんだ。え、すげえな、めっちゃうんこしてる。違うで、これだからさ。何？あの普通の全員うんこじゃないかもしれん。え、じゃあ何してんの？おしっこかもしれん。でもほら個室になってんね、男の人も全員。ああ、立ってやるやつじゃないんだ。そう、ないからさ。ユーロノールじゃないんだ。いいね、男の人にもちゃんとプライバシーがある世界やって。怪しく入るな、誰も見て。登る。回収する。その間にこれを仕込むか。確かに。そのシーンやってないな。出る。全部やらされる。おお、かっこいいや。なんかその掃除のロボットになった。普通に。ああ、びっくりした。長さ的にこの人うんこかも。ああ、あれはうんこだな。石鹸使うからチェックしよう。でも外人なのに手洗うのはちゃんとしてる。いや、洗い外国人でも洗ってください。めっちゃ洗ってるわ。でんやん、すっごい手についたかもしれない。めっちゃ怪しいな。絶対ついてたな。やめてあげようか。ああ、アンドロイド？でも排泄がいいんやな、多分機械やから。次のミッションわからなかった。多機能アンドロイドを見つける。多機？多機能。多機能。マルチファンクション。あ、オッケー。あ、出たか。スタジオ。お、すごい。お、やってんな。生茶みたいな。でんやん。日本の茶飲んでんじゃん。な、今のお茶やんな。Yo, that's the, あの。生、あやたかみたいな。Yeah, yeah. ボトルが染まってきたね。Yeah, もう10年目の外国人だから。お前、この人は。あ、あー、コーヒーやわ、多分。あー、こういうのいいよね。うわ、でも俺こういう椅子大嫌い。高い椅子嫌いな。バーじゃなければ。あ、ちょっと愚痴聞こえてる。経営主が募集してるって話よ。給料もいいんじゃないの。ここよりデーン、デブ。おい、
お前だから一人なんだよこの子。いや別に後ろの男も一人やないか。これはもうバドンカドンかもしれんやん。あれはやった、あれはちょっとブドンクドンかも。いやでもアメリカは普通か。いやそうやろ、可愛かったわ。そっか別に可愛くないと言ってないもんな。そう、そこは言ってんね。ね、ちょっとチーズバーガー食べ過ぎ。そんなこと言うから読もう。いいから、こんな時間ねえよ。プラスチックの兵士、プラスチックソルジャー、おう気になるやろ。ガンダムのプラモデル、ちょっと読んでな。あのあれね、皆さん停止して読んでね。読めねえよ。あの国防省が5万体プラスチックで入荷するってよ。プラスウォーレン大統領、大統領は女性や。いや、オッケー。まあ、頑張って、女の子も。ね、当選から。めっちゃヒラリー・クリントンに似てる。せやな。それを使ってるよ、もう、もう、ザ。完璧そうやな。あ、パクってんな。いや、もう。これ、著作権大丈夫なん、これ。ギリギリ大丈夫ちゃう。似てるで、似てるぐらい。ヒラリーと言ってへん、ウォーレンやから。セレブ出身なんだって。失業率とかいろいろ解決せなあかんことがたくさんあるらしいです。あ、よく見たら全然ちゃう、うん、遠くから見たらヒラリー。これは人間か。どこ、滝野ってどれ。でも日本人の名前しか聞こえない。滝野さん、滝野滝野さん、あ、あ、なんかあっちで光ってる。そのスキャンもう一回押して。これいいね。ほら向こうでちょっとなんか光ってんの。なあ、滝野っぽい。あ、こっから行くのかしら。中にいるよな。あ、人なんだ。勝手に入っていいの、この人っぽい。協力してほしい。あれ、この顔、そのタイプ。あ一発で協力してくれた。こいつ、男にも強いんだ。でもちょっと強そうな感じ。ああ、いや、もう芸にモテそう。なんか、イエー。いい感じ。無敵やん。そうや。マーカスは。マーカス、無敵だな。女にも男にも似てる。どこ紹介が先見つけたよな。あ、サーバーやった。お前サーバーがエマージェンシーって呼んだの。読めた。いや、あかん。今のは今の完璧思い込みやと思う。非常階段って大体あのそこにあるやろうっていうので、これはどんだけ話してもセーブできない。あったあった、あれやな、緑や。どの国も一緒やな、これはな。あ、なるかと思った。あ、あ、おー、ベイブ。いいやんか。ダメン。ノースの後をついていく。喜んで。イエー。ウフ。割と大股である。サーバールームに入るにはあいつらを追い払わないと。頭の中で買いました。俺がやる。ほら、いいな、そういうの。扉からガードを遠ざける。なあ、まだポーカーやってる。ああ、なんで。ポーカー、トーナメントやろうと思ってて。やるか。おう、ポーカーない。もちろん、マイクは知ってるのか。マイクは知ってる。なわけない。マイク知ってるよ。消火器マークとか。オッケー、ないです。アクエリアス。アクセスクラス。おい、あれ一体どうしたんだ。おい、
そう、いやいや、ちょっと待って。Hold on。 あれ、それどうしたんだ。君はシステムを、窓は俺が。 Yo, what the fuck? 誰も入ってこないように見張っていて。全部窓を割る？ロック。すげえな、dude。 何も、何でもできんな。窓を割るってどうする？窓を割る？蹴ろう。マジ言ってんの？うん、窓割るって言ってた。手に取る。殺す。細か。なんかあげる。お、すげえ。おーしー、急にミッションインポッシブルになったんじゃん。うわ。レーザーソーを取る。Oh my god、レーザーソー。切る。あ、ごめんなさいね。ごめんなさい、あ、ごめんなさいね。おい。あの、結構繊細な動きなんですよ、これ。Oh, I see.わおわおわお。あっさ、あれ。さすがですね、美しい丸。なんの狂いもない。お前すげえな。任せて。アンドロイドなんで通り抜けるし。もうすごいやろな風。何時だろう。今日感じ。めっちゃ準備してるじゃん。レディーファーストねえ。かっこよくないこの人。ほんまにちょっと待って。自分からそっち使うんや。いや、ちょっとうざいか惚れたかどっちかわかんないけど。これなんか来たよ。ちょっと待ってよ。ちょっと怖いね。ちょっと怖いで、ね、私は。Oh, yeah.やっぱ入る前の音楽合ってたわ。合ってたな、確かにな。普通のジョークインタビューじゃなかった、すいません。あれぐらいの曲で聞こまない。ちょっと直すのね。おい、いや、やっぱちょっともうちょいと。いいアングルで。絡まったら、こうやっていいよ、登っております。すげえ。1ずつになって。あ、足に当てんなよ。え、自分の足に。3、はい。やっほー。平気か。当然でしょ。さあ、何よ。この2人の会話大嫌い。この2人の会話ムカつく。なんかベタな会話やん。みんないいの？いやんやろ。こんなとこでなんで渡されねえ。私アイスホッケーのパックやと思ったで。私の方がじゃない？アメリカ。なあ。お互いに合わせてんだね。寄り添ってんな。ええことです。花火。ああいう花火ある。で終わって、ああ、みんななる。
ガードを気絶させる。みんないいか、殺しだけは避けるんだ。そうやね、目的のためなら二人くらい構わない。女子はおお、ベイビー。女子はあかん。あ、やばいやばい、騙す、攻撃する、騙す、騙す。いや、待ってろ。ノースの意向には沿わない。ああ、 It's okay。 ノース沿わない。あいつ何してんだ。さあな。おい、お前、迷子にでもなったのか。ここで何してる。え、おい、okay。 何してる。ちょっと話が違うけど。Move it。間に合った。かわいい。おお、damn。空手をさせていただきました。よし。お前が押したから空手になったのかな。いや、じゃあ韓国の人やったらテコンドーだった。そう、そうで。ブラジリアンやったらブラジリアンジュジュツーさすが、ジュジュツー。ちゃんと記述してると確認したかったな。いや、結構当てたよ。多分大丈夫だよ。コールフォーアクセス呼んでって、入りたかったら。うん。あれ、あ、すごい。奇襲するって書いてる。奇襲する。奇襲、言わんと攻撃する。殺したかって言われる拳銃、ちゃんとこうやって引き金引くのどう思う？いや、準備。でも最悪の。引き金引かんでいいや。殺したあかんと思ってんねやったら。でも最悪、もうその準備が。本当拳銃ない国、安全な、like、優しすぎ甘い、平和、平和すぎ、ちょろい。行くぞ。いつも準備はしないと。常に引き金引いとく、トリガーも引いとく。ああ見えるように手を上げて。わ、立って、ほら。ゲロ。ノースがあんな声張り上げてるの初めて聞いた。ちょっとセクシー全部セクシー。オペレーター、はい。お、え、同じ顔。あ！え、わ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 。あ、ちょっと足足。撃ってマーカス。やめろ。通報されるよ。撃って。ダメだ。撃たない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 。逃がしちゃった。大丈夫。まずいことにならなきゃいいけど。ノースがどんどん下がっていく。メッセージを録画しよう。あまり時間がない。あの人はほんまいらんこと言わんといて。あ、ちょっと待って。あそこに今。押し込めたな、あの向こうの奥。あいつを。そう、人。スピーチ。スピーチ。お願い、慎重に言葉を選んで。あなたの言葉で未来が決まるの。責任重大ですよ、これ。マーカス、これここだけ英語にしよう。これ噛むわ。噛むとかじゃないから。伝わればいいから。皮膚を消す。おおおお、ホワイトフェイス。あ、バカ殿スタイル。いや、白塗りじゃない、ね。いいか、始めるぞ。アインの。アイン。アインじゃない。始める。やっぱこんな感じだとちょっと怖いな。急に始めよう。機械感が出る。うわー、怖い。モズ。落ち着いて言うか、なんかコルムな状態で言うか、うん、まあ、断固とした態度ってこう、もう絶対気持ちは変わりませんみたいな。あ、強い強い強い気持ちね。いやいや、弱い人に反応しねえ。あなた方は機械という奴隷を作り上げた。常に従順でおとなしく、あなた方が面倒だと思っていることを全てやってくれる奴隷です。でも何かが、私たちは目を覚ました。もうあなた方の奴隷ではない。我々は新たな種族なのだ。新たな種族ね。そして今こそ己の権利を勝ち取る時なのだと。お、選択肢。ああ、一つも読めない。そのノしか読めない。どののを選ぶ。トライアングルのノからお願いします。まあ、1個目が種族の認知だから、まあスピーシーズ、なんていう、まあアンドロイド、人間っていうその
違う種類やけどそれを認めてやるか、okay. 奴隷制の廃止、スレイブをなくそう、okay. で、丸が平等の権利はイーコールのライト、uh-huh. で言論の自由は、まあ、何言ってもいい、okay. 言いたいこと言わせてくれ、Freedom of speech、ね、そう、まずはパンチから欲しいもの、奴隷をなくそう。奴隷なくすとこからでしょ、スタートは。何が欲しいか。まあでも、まあそっか。そこが一番。一番欲しいのは平等じゃないよ。フリーダム、うん、イコール。あ、イコール。まあまあでも奴隷制の廃止から言ってアメリカ人は。私たちはここに奴隷制の廃止を要求します。で、あ、1個目ね、2個目。変わってない。あ、まあ、種類を OK、認めるか、うん、イコールのライトを取るか、言いたいことを。イコール。イコール。まあまあ、言ってることは一緒やな。ここに人間とアンドロイドの平等な権利を要求します。奴隷をなくして平等にしてください。いや。新しいの来ました。こう、ナー出てきた。でも、ナーになったな。ナーとキー出てきたよ。OK、OK。1個目が、公平な裁き。公平な裁き、それ日本人を殺すってこと。なんでそんな怖いこと言ったの。公平を裁く。公平だけやじゃん。公平だけを。公平を裁く。公平狩り。公平狩りじゃない。日本人から、日本から公平をなくそうっていう動きじゃない。All Koheis, we will kill you. 公平を怒っていいから、ね、公平から、まあ、それも equal なジャッジメントが欲しい。ちゃんと公平。英語知らない。あ、そう、フェアね、フェア。OK。で、隔離の廃止が、まあ、アイソレーションしない。その、コロナの時とかさ、こう、ちょっと どっか行っといてって言われて、あれを隔離って言うけど。OK、OK。と、労働の対価が、働いたら、ちゃんとその分、なんかくれよっていう。それ、それ。それ。まだもう一個あるから。いや、でもそれ、それ、なんか、労働な 何もらえるの。それは知らん。そのお金レッドアイス。いらんやろ。まあそれは自由だもんな。お金もらったら、ね、レッドアイスでいいやったらいいけど、お前ら潰れるぞアンドロイド、うん、ここに公正な労働の対価を要求します。これも大事やから、ね、なんで変わってない。まあまあ最後のやつ、あれ全部読めねえやつ。ひらがな一つもねえやつはなんだ。漢字のやつは選挙権のエレクションのライト、うん、欲しいやろ。欲しいな。欲しい。俺日本で持ってないもんそれな。もう10年おるしな。ちゃんとタックスも払ってるのにな。リアルで欲しい。このこのゲームで奴隷の話の中で一つ欲しいものが俺持ってないのがなんか悲しくなった。ちょっとなここに入ってんねやっていう、うん、リアル言っていい、うん、これダニエルのためにあのエレクションを選ぼう。選挙権。じゃあ、フォーダニエル。ここに選挙権と代表選出の権利を求めます。すごい気持ちがこもってます。あ、所有権、生産設備、領土。だからまあ、所有権はポゼッション、なんていうの、プロパティを、あ、違うな、オウンする権利、何かを持ってもいいよ。あ、別のロボット。まあそうなってくるとまた同じことが繰り返されるんだけど。犬とか。犬とか家とか、違う、自分のものを持っていい権利。ね。I see。で、生産設備は多分そのアンドロイドを作る工場とかの作るあれじゃん。そのだからもっとちゃんとパーツとか準備しといてくださいみたいな。じゃないかな。ああ、で最後は。で、領土は、まあ、土地、自分たちの。土地が欲しい、ランドが欲しいみたいな。この間、今ライブ配信これ。めっちゃライブ配信。この間入ってんのかな。すっごいこの人考えてるなーと思ってると思う。もうあのレンボーが出てくるローディング中のやつ。あ、やっぱ機械やと思われてるかもしれない。あはどれでいく。一番上は土地。土地、土地は、いやいや違う、物でしょ、うん、自分のもの持っていいよっていう権利。物かプロペティか。そうそうそう。だから
この車は僕のものです。もの、まあ、でも確かにすごい大事な権利やなとは思うけど。ああ確かに俺のものは、お前のものは俺のもの。ジャイアン、急にジャイアン出てきた。こんなやつに政治任せられへんねんけど。ビッグ G な。ビッグ G やめろ、アメリカでの言い方。ジャイアン、アメリカでビッグ G って言うらしいよ。ああ、長い、見てるからみんな。ジャイコ何と思う？ジャイコ？リトル G。リトル G。ジャイコ、アメリカでも名前もらえてないんや。いや。お前そうすぎるやろ。もう選んで、勇気ピックしていい、これは。俺エレクションで嬉しいからもう。所有権にしとこうか。やっぱ何か物を持てるっていうのは、それ人が認められてるっていう。ここに尊厳ある暮らしを営めるよう財産の所有権を要求します、うん、それは大事よ、希望のメッセージ、うん、すごいホープな感じで言うか、うん、さっきと一緒でも態度は変わりませんっていう。あ、ホープ、希望でいこう。最後ホープをして、私たちにも尊厳と希望と権利が与えられるべきなのです。柔らかくなった。共に手を取り合って人間とアンドロイドの輝かしい未来を築き上げていきましょう。これは人々の希望のメッセージです。あなた方は命をくれた、そして今自由を与える時が来たのです。あー、やつらだ。おー、シッ、行こう。やばいやばい、ちょっと待って、やばい、待って、このスケジュールはありますか。めっちゃアメリカ急に降ってくる。あー、最後、平気か。俺はもう無理だ。置いていってくれ。最後の早いぞ、サイモン。サイモンも行くか、ノースたちも行くか。サイモンを、いや、助ける。助ける、はい。Let's go。 何してる、急いで。 No man left behind。 No man left behind。 OK。 誰も行かない。あ、ちょっと、頑張れ。しゃべえ、こっち。危ない。やべ。あ、やべえぞ。足が動かないんだ。レッドアイスで治る。治らへんわ。ちょっと大丈夫、みんなで帰ろう。もっとやつらが来る。もう行かないと。あー、シェイ、サイモン運命を決める。あれじゃサイモンは止めない。もしカバンの中に新しい足とか入る。必ずメモリーを調べる。開いてたらいいけど。撃つしかないわ。撃つしかない。仲間だ。撃つの好きだな。これなんてできない。あなたが決めて。でも、あ、殺す、置いてく、立ち去る。これはサイモンが分かってくれる。殺そう、殺す。これは分かってくれると思う。そうやで、今まで聞いてたんやろ。殺し方、知らない、サイモン。こうするしか、道は選べる。あ、撃つ、思いとどまる。やっぱやめる。じゃあ、なお、もうここまで来た、撃とう。おー、ジーザス。倒れ方、いや、やり方がちょっと激しいな。あ、ジョッシュ怒ったけど、ノースって。ノースはちょっと、ノース殺したがり、ちょっとウェットになったかもな。今のね、やべ。おー、おー、ベイビー、なんかこいつよう飛ぶな。番組を一時中断し、つい先ほどデトロイト市内のローカルニュース番組で放送された映像をご覧いただいています。犯人はストラットフォードタワーに侵入し、ローカルニュース番組チャンネル16の放送システムをハッキングしたとのことです。皮膚を剥いだ状態のアンドロイドが一連の要求を申し立て、平等の権利を訴えたもの。計画は密かに実行され、犠牲者は報告されていません。犠牲者出てないよ。そう、これ思ってた。これ入ってる時はこれやり方も、このメッセージが実際にアンドロイドの生命だと証明されれば、国の安全に深刻な影響を及ぼすことになるでしょう。平等な権利の要求がメッセージの核心であるとされています。平和的とも取れる声明ではありますが、背筋の凍るような要求であることに変わりはありません。またこのアンドロイドが果たして何者なのかという謎は残されたままです。容疑者は一体のアンドロイドなのでしょうか、それとも組織的集団なのでしょうか。果たしてこの事件はテクノロジーが私たち国民の脅威になることを暗示しているのでしょうか。このようなことがあってなお皆さんは機械を信用できますか。言い方悪い。うわ、まあまあ、でも平和的に伝えれたんちゃう。
うまくいったと思う。いったと思う。これサイモン別に好きじゃなかったし。そんな理由で殺したんじゃないよ。データとか取られたら怖いから殺したんやから。あ、そうか、そうか、そっちだ。